疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。すいません、坂本さん。ちょっと今日。怖い、最初の。もう、こんな僕らのしょうもない企画に。そうそうそう。絵が怖いです、絵が。俺じゃない。連れのためなので。あ、すいません。すいません。今回の企画なんですけど、はい、僕らがもう辞めて坂本さんの元で働くって言ったら、はい、そうですね、社長がどんな反応するかっていう企画になる。そうですね。これ坂本さんがいるの成り立たないですもんね。経営者のスラッとした方だったら社長多分勝っちゃうんで。そうそう、圧力に多分言われちゃうから僕らも初発からね、ジョーカー出して坂本さん結構ガンガン行っちゃってもいい感じ。あ、そうですね、全然行ってください、はい、もうバチバチやっても。そうですね、そうですね、変わりました。逆にいつもケチョンケチョンに僕らやられてるんで、社長はケチョンケチョンにやられてるんで、やってみたいですけど一回ちょっと言い任せるように頑張ってみますので。はい、あ、すいません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。スレイ、お疲れっす。お疲れっす。どうした？お疲れっす。あれ、坂本ちゃん、お疲れ。お、パスオブ、お疲れ。どうした？いや、ちょっと話があって。は？話があって、はい、まあ、ちょっと気になって。話があって、とりあえず話は聞き立て。はい。いや、まあ、担当職員に言うと、まあ、辞めます、会社。会社辞めます。どういうこと？ちょっと、会社ちょっと辞めようかな。どういうこと？いや、すみません、ちょっといろいろ考えたんですけど、はい、もう会社辞めようと思って。で、坂本さんのところで、面倒見てもらうんだなって。はい、そうっすね。どういうことって、辞めるとこ、会社。はいはい。坂本ちゃんの方だろ。ちょっとね、俺のところに話聞こうってさ。長女、まあ、2、3ヶ月前ぐらいからちょっと相談させてもらってて、今飯行ったりとかして、まあ、いろいろちょっと愚痴を聞いとんだ、俺の方で。どういうこと？意味わかんないよ。お前も？そうですね。3人とも？はい。お前ら会うか。なんかそういう相談しようと思って、やっぱ圧力がされてくるんで。当たり前やろ、んなこと仕事しようなもんで圧力かかるな。お前そんな大きい声出すなで。あ？お前関係に子供見てやるんだろう。子供見てやるもんなもんで怒るんだよ。だったら落ち着けても一回座れて話聞けて。ちょ、どういうこと？俺なんで坂本ちゃんのところで働くってこと？はい。は？俺のところにたまたま足場の話が来とってずっと断っとったんだけど、うん、そしたらもうこういうふうに話を聞いて、うん、でまあ俺もちょっとつれだけど、まあ、ここまで熱い気持ちがあるんだったらやらしてみようかなと思ったんだわ。いや、おかしいだろお前ら。僕らの方からおやらさせてくださいって。龍二、舐めとんのか。そんな圧力がいかんのだって。ちょっと当たり前やん、これ筋おかしい。いや、お前社長だろ。じゃ社長どうのこの関係。社長だったらもうちょっとお前大きく折れて。いや、納得できんでしょ。お前 YouTube どうすんやん。 YouTube は、今のチャンネル名を名前変えて、うん、坂本さんのところで新しくやらせてもらいます。あ、そのまま持ってって名前変えます。どういうこと？チャンネルを塗り替え道場じゃないですか。それを、それお前もいいよって言ったん。まあ僕らも YouTube やりたいんで。 YouTube 持ってくの？はい。お前らそれ無理だろ。いや、もともと僕らの現場で回して撮っとったやつなんで。いや、はっきり言えばこの子たちのもんだから。 YouTube はじゃあいくらかかっとると思って。ダメだらかんで、さおんちゃん。まあいくらかかっとるか俺は知らんけど、お前らなめとんのか。どんなにかかっとるか分かっとんだろ、お前ら。じゃあ俺は金払ったるわ。いくらなんだ？いや、もうさ、1000万2000万しか無理やね。じゃあ5000か。5000、まあええよ、ちょっとその話はいいわ。じゃあお前らどうすんやん。で、本当に YouTube 持ってたら無理だぞ、これ。納得できんぞ。本当僕らが作ってきたんじゃないですか。じゃあ作ってきたかどうかな、関係ねえよ、お前。機材とかは確かに社長がやってくれたんですけど。作ったのはこっちだろ。あ、そうよ。で、僕も、まあ、YouTube 悩んでて、まあ、やりたいことやれなかったりとか、圧力が数字で圧力かかってきて、こういう相談もやっぱできんかったところを、快く相談を受けてもらって、まあ、僕もこの人の下だったら YouTube もっと頑張れるなと思ったんで。もっと伸び伸びとやらせた方がいいぞ。いや、おかしいやろ。せっかくここまで伸びとることなんだで。じゃあ、坂本ちゃんさ、ね、俺もずっとさ、中学校とか連れてさ、うん、ね、ほんでこんな、ね、宇宙従業員ってさ、相談みたいなのか知らんわ。ほんで俺のところで、じゃあ引き受けるわって。じゃあ言っとることおかしいやんけ、おめえ、こら。いやいや、ちょっと待てて。おちょくっとるやろ。おちょくってねえよ。なんで？
おちょくっとるわけねえだろ、この子たちの未来の考えなんだけやろ。いや考えてない、自分のこと考えてるだけでしょ、自分の将来。違うんだけしょだろ。納得できん。いや、この子たちに任せっきりだって。お前金儲けで考えるだけだろ。違うだろ。あ、お前らの相談してお前騙されるだけだぞ。いや、もう…喧嘩売っとんか。喧嘩売っとんか。喧嘩じゃねえだろ、お前。何や。何や、ほら。何や。まあ、落ち着けて。今この子たちのこと喋っとんだろ。そうだよ、お前やっとんぞ。まあいいよ、そのまま。そのまま。そのことをやってきたいなと思って。はまあ、よ、もうやめてけよ。任せば諦めろ。まあ、よ、もうやめてけよ。まあ、よ。はい。まあ、ただ、YouTube も持ってきゃいいけど、まあ、金の話するわ。まあ、納得できんよ、俺も。まあ、後で金の話してくれ。うん。話してくれ。はい、やめてけよ、お前。やばいですね。じゃあ、行こうか。そこなったわ。まあ、行こうか、行こうか。お世話になりました。お世話になりました。さあ、行こう。失礼します。お疲れ様です。やばいね、めちゃくちゃ。まああいつの性格知っとるけど、はい、ちょっとやばいかもしれんな。やばいっす。まあでも何とかして、まあ俺もあとは知らんけど。あ、俺もあとは感知しんで、頼むよ。いや、今俺帰るで。あ、じゃあ謝りに、じゃあ一緒に謝り、一緒に。俺も。すいません、すいません、ちょっといい。ちょ、僕らじゃ本当クビになっちゃうっす。本当クビになりそうです。じゃあ謝りに行こっか。すいません、マジやべえ。あ、大丈夫。大丈夫。何話や。いいカメラマン。どんなお前ら。なんでカメラ、お前もどこに隠れとったの。おい、圧力が、これだ、やっぱこれだ。この圧力だ。何が怖いって、サンゴちゃん抜いた時、あ、ちょっとやばいかなと思って。あ、サンゴちゃん抜いちゃった。いや、ちょっと俺もチーンって引いただろ。大会前やがった。ボクシングやってほしいな。何のドッキリやお前。サンゴちゃんまで巻き込むな。やめるドッキリって。やめるドッキリは。社長の顔がマジだぞ。マジだぞ。マジだぞ。この首やと5000万出して言い出したから。多分この人あるし。多分出しちゃうし。視聴者皆さん、また叩かれるよ、これね、お前に。あ、何最近俺検査するよ、今から。数字伸びるんじゃないですか。数字で終わるとるもんね。やめていいよ、お前ら。ただ、さまさまお願いします。さまさま、仕事を紹介するわ。いやいや、やめていいよ。お願いします、こっちは。初めてちょっと俺もう手が震えといてさ。怖かったって。俺もちょっとなんかクマみたいなさ。おぉーって。今日はあのメインですね。海藻屋だね。海藻屋です。海藻屋の坂本ちゃん、あの重機とか運べる、うん、一式会社は一式にあります。内容庁にありますね。内容庁ね。でこの辺の港区の人はなんて調べる。ネットで。ネットはね、調べても出てこんと思うけど、誰かに聞いてください。まあ、電話番号載せてます、で電話番号とちょっと会社名だけ載せておきますんで、もし興味ありましたら。で重機とか、ね、全部運べるでしょ。あ、全部運びます。よろしくお願いします。なんで俺はこんなまとめないかな。すげーだろお前。怖いしよ、ほんと。怖いしよ、ほんと。おっぱいみたいなやつ。やばいで、ね、これお前。こんな格好で来られて、お前ブックになるから。生で見たな。ま、座ってくださいみたいな。俺も取れなせえとこ映ってるよ。お前ふざけんじゃねえぞ。まあまあ、取れたか。あったね。ふざけんか、お前。はい、じゃあ、はい、締めてよ。はい、今日も無理だ、俺。はい、じゃあ、今日もね、社長をね、懲らしめれたんで。そうですね。また、ちょっとね、今後もね、どんどんね、バンバンちょっと懲らしめていきます。そうですね。社長。あ、社長。クビにならない、クビにならない程度。程度にね。はい、はい、チャンネル登録といいね。お願いします。ありがとうございます。また見てね。また見てね。
こいつの方がマジだったもん。いやもしかしてドッキリかなと思ったけど、こいつ絶対そんなことできるタイプじゃないじゃん。なんかもうマジで俺になんか申し訳ないみたいな顔して、俺はずーっと飛んでくるからって、あこれマジだわこいつらと思って、坂本ちゃんがしかもさ出てくるってさ、どういうルートでお前らネットワーク使っとんねん。いろんな社長の名前の人を勝手に見てるかもしれない。他に繋がってるかもしれない。女の子の名前しか出てこんだろ。いや結構めちゃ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 ゴリゴリのゴリゴリのおっさん。こいつの目は分かったよな。あれ視聴者も見えるのかな。いや見てなかったんだよ。僕らもずっと社長の方見とった。僕もずっと社長の方見るしかなかった。なんかお前がもうなんか本当にすいませんみたいな、なんか顔しとるもんね。社長って顔したからバチバチやべえのそこで立った時がいいやん。面白いドッキリ企画だね。